夏休みトイプードルドリル、暑さを笑い飛ばせ。この動画ではトイプードルに関する面白い3択問題を解いていただきます。クイズ形式で楽しみながらワンちゃんに関する知識を深めていきましょう。問題は全部で10問、合格正解数は7問です。お子さんの問題にチャレンジするときはパパママにお手伝いしてもらってね。準備はいいですか？それでは始めます。
メル日記。次回もお楽しみに。チャンネル登録お願いします。